トリーシカゴ熱唱。ブロードウェイの大ヒットミュージカルシカゴの日本公演が昨日初日を迎えました。今回で4度目の来日公演となるシカゴ、その中で最大の話題がこの人、あのバックストリートボーイズの元メンバーだったケビン・リチャードソン。映画版シカゴでリチャード・ギアが演じた弁護士役で、2003年にブロードウェイデビューを飾ったケビン、今回ももちろん同じ役を熱演しています。という BSB のケビン、元 BSB のケビンなんですが、なかなかさすがに朗々と見事な歌声を披露してますよ、シカゴ。いや、大人になったなって感じがしますよね。なるほど、はい、華やかなシカゴ、昨日開幕してます。さあ続いてニューヨークから届いた映像。